皆さんこんにちは。ギターで歌おうチャンネルの小暮です。今回はですね、オリジナルキーが高すぎてですね、歌えないと、自分のキーに、変えてですね、弾き語る方法を解説というテーマでですね、お話し、したいと思います。歌いたい曲のですね、キーが自分のキーに合っていればですね、全然問題ないんですが、時にキーが高すぎたりですね、逆に女性のね、曲をですね、1オクターブ下げてですね、歌うとこう弾きすぎちゃったりとか、いろんなケースがあってですね、歌いづらい場合が結構ありますですよね。はい。で、自分のキーでですね、自分に合ったキーでですね、自分の音域で歌うっていうことはですね、私は弾き語りではですね、本当に重要なことだと思ってます。はい。で、自分自身がですね、歌いやすいだけでなくてですね、聞く人にとってもですね、実は本当にその方がですね、心地よいはずです。はい。で、当たり前のことですけど、プロの歌手とかね、アーティストの人もですね、もう自分の、必ずですね、自分のに合ったキーにですね、シャープがつこうが、フラットがつこうがですね、自分の最大のパフォーマンスを生かすために、自分のキーに合ったですね、音でですね、キーで、歌ってますよね。はい。で、私もよくやるんですけど、楽譜とか歌本を見てですね、その曲のね、どんな曲なのか知りたい場合は、もう、そのままですね、楽譜通りに、キーが合わなくてもですね、歌ったり、してます。それと、どうしても、曲のイントロのですね、メロディーをギターで弾きたいんで、キーは合ってないんだけど、その通り弾くというケースもですね、ありますが、本当に自分が気に入った曲だったらですね、やっぱり自分のキーに合った形でですね、コードチェンジしてですね、やるというのもですね、私はやっぱり、ちょっと一手間、二手間かかりますけど、やってみる価値はあるんじゃないかなと思います。で、今回は自分のですね、キーにですね、変える最もですね、おすすめの2つの方法についてお話ししたいと思います。で、1つはですね、これは自分で手作業でですね、ちょっと面倒くさいんですけどね、手作業でやる方法です。はい。どういうふうにやるかというと、1つはですね、コードチェンジですね。胃腸と言いますけどね、胃腸っていうのは木の胃腸じゃなくてですね、腸をですね、調べを移すっていうことでですね、書きます。一般的には転調っていうね、方が有名ですけど、胃腸と転調の違いっていうのは、胃腸っていうのはですね、曲全体をですね、のキーを変えちゃうっていうのが胃腸ですね。で、転調っていうのはですね、よくありますけど、曲の途中からですね、例えば1番、2番はですね、何ですか、3番目からは半音ね、歌詞を半音上げてですね、とか一音上げてやるとか、そういう途中から変えるやつが転調ですね。はい。で、今回はですね、その胃腸という一つの方法とですね、で、最後ですね、胃腸して、さらにそれをたまたま胃腸したのがですね、弾きやすい、弾きづらい、シャープとかフラットとか入るコードだったらですね、カポタストを使って微調整するという方法ですね。これが一つの方法です。はい。もう一つは、ちょっと面倒くさいなということでしたら、もう今、サイトを見ればですね、検索すると無料のですね、歌詞がついたコード譜サイトがついています。その中には簡単にですね、プラスいくつとかね、マイナス2とか3とかやると、簡単にですね、一応できる機能がついてますんで、そういう形で、無料のですね、コード譜サイトを使って、コード変更すると
という方法ですね。この2つについてご紹介したいと思います。まずは手作業でですね、する方法、これやると結構いろいろ音楽的な勉強にもなりますので、私はですね、自分の好きな曲だったらこれはおすすめです。はい、コードチェンジとですね、カポタストを利用するという方法です。ではまずはですね、一応してさらにカポタストで微調整する方法についてですが、まあキーがですね、低すぎる場合はですね、まあここにありますけどカポタストをね使ってここにで上げていけばいいんですよね。はい、まあこれゼロでこのカポタストなしでですね、これで弾いててですね、これちょっと声が低いなっていうことでしたら、これどんどんこうね上げていけばですね、いいんで、この場合っていうのはものすごく楽なんですね。はい。で、問題はですね、このキーを、例えばカポタストを使わずに弾いててですね、これを下げる場合、これもうね、下げられないですよね、カポタストでは。はい。で、これがですね、やっぱり問題なんですね、カポタストの場合は。で、まあ、上げることはできてもね、下げることはカポタストの場合できないんで、じゃあどうしたらいいかっていうと、まあ、よくやるのは1オクターブですね上げて、それからそこから下げていくっていう方法はね、これはまあ私もやるんですけど、まあカポタストがない状態とですね、このちょっと入らないですけどね、この1オクターブ上なんですよね。はい、ドからね、例えば全部こう、まあ6弦はこれミになんですけどね、ミの、ね、ミ、ファ、ファのミ、ファ、ファのシャープ、ソ、ソのシャープ、ラ、ラのシャープね、シ、で、シとドの間は半音、これね、ないですから、ド、ドレ、ね、ド、ドシャープで、ね、で、ミってことですね、ちょうどこう、半音を入れてですね、半音を入れて12音階でちょうど1オクターブ上がるっていうことですね。だから逆に言うと、この12、カポを12にしてですね、出した、和音とですね、カポなしの和音っていうのは、これ、周波数は違いますけどね、ちょうど1オクターブ上になりますけど、基本的には同じなんですよね。だからこっからですね、こう下げていくっていう形で、例えば、1,2,3,4,5 ね、5つ下げてですね、5つ下げて歌えばですね、原音よりはマイナス5になったってことなんですよ。でも実際はですね、ね、1,2,3,4,5,6,7 ね、7つ上がったとも言えるわけですね。はい、でこういうことなんですね。だからこういう形でですね、この12から下げて歌うということも一つの手ですね。はい、ただしね、逆に5つぐらい下げるっていうのは結構、もうすでに結構ね、無理があるんですよね。はい。やっぱりキーっていうのは大体5つも下げなくても大体3つか、2つか3つぐらいね、下げればちょうど自分の声域と男性の歌を歌う場合はですね、まあ声が高い人とかいますけどね、大体まあ3つぐらい下げれば、ちょうど合う感じになるんで、5つだとね、ちょっと下げすぎになっちゃうケースってあるんですね。逆にですね、5つ下げてもですね、カポが7つなんですね。これだとね、やっぱりコード弾く場合ね、ちょっとこう、ね、高すぎちゃうんですよ、音がね。こう。これ、チャカチャカって、これストロークの中で。ダメなんで、やっぱりせいぜいね、5、カポ出すとするって言っても、上限は僕は5ぐらいだと思うんですね。で、5でもですね、結構ね、チャカチャカした音が出るんですよね。はい。そうすると、でも5にしたってことはどういうことかというと、1,2,3,4,5,6,7つ、7つもね、下げるってことなんですよね。そうすると、やっぱりどうしても、やっぱり下げすぎだということになっちゃうんで、やっぱりこれがやっぱり、カポタストのですね、これ、限界じゃないかなと思います。はい。で、あとですね、半音ぐらいだったら、このチューニングでね、チューニングで、例えば C だったら、まあ、C を B にね、半音下げて B にするんでしたら、これ半音でマイナス1にチューニングね、これ
ね、ちょうど音を聞きながらですね、ですけど、まあ、マイナス2にするともう、ちょっとね、たるむような感じになっちゃうんで、それはもうおすすめですね。やっぱりできないですよね。はい。で、私がやっててですね、特にキーをね、変えるのにですね、一番難しい、ケースっていうのはですね、もともとフォークなんかは、オリジナルがこう、カポタストをね、つけてる曲って結構ね、こう、あるんですよね。オリジナルこうだからで、まあ、元々はオリジナルがこうですからね、これ下げるっていうのはできるんですけどね、一番困るのがですね、オリジナルがカポタストですね、なしの曲ですね。これがね、やっぱり一番さらにこう下げられないんでね、これ困ってくるんですね。で、オリジナルがですね、原曲がカポタスト、例えばカポタストなしのですね、まあ、例えばメジャー、長調の場合の、例えば C の曲とかね、例えば短調、マイナーのーですね、例えば E マイナー、ね。まあ、こういう場合はですね、カポタストをね、オリジナル自体がですね、使ってないんで、これ結構下げるのがね、やっぱり難しくなってるんですね。ここからこう下げてたら、ここね、ここぐらいまでするんで下げすぎちゃうんで、はい。この場合は別のやっぱり選択肢をですね、やっぱり考える必要があると思います。で、まあ、例えば、原曲がですね、原曲のキーが C の場合はですね、よく私がやるのはですね、まあ、面倒なんですけどね、まずコード変更、一応ですね、一応してですね、で、一応、例えば、C からマイナス3、マイナス3のですね、A ですね。A にね、一応して、音を下げて一応してですね、そうするとどうなるかというとですね、まあ、C をね、これを A に変えるって言うと、マイナス3になるわけですけどね。そうするとね、他のコードも同じようにですね、C 以外の全てのコードも同じくマイナス3にですね、置き換える必要が出てくるわけですね。で、まあ C と A の間にはですね、C、はドレミファソラシドのドですけどね、ド C で B なんですね。で、これは B と A の、B と C の間ってのは半音しかないんですね。マイナス1だけなんですね。で、さらにマイナス、まあ A まで下げるとさらに、今言った B とですね、B フラットっていうのは今度ね、まあ A シャープとも言いますけど入ってきますんで、この音階がね、あるんですね。ですから同じくマイナス2にコードを変えるとですね、まあよく言う、まあ一度の音がですね、ドミソだったら4度のね、温度っていうのはこれ、C の、ファに、ね、ドファランなんですね。ドファラになって、で、5度の音は、シレソンなんですかね。シレソですね。はい。ということに、なんで、例えば、まあ、C だったら、こうね、こうね。で、これが、この A に変えるってことは、F がですね、F を3つ下げると、これが D になるんですね。で、G7。G7 を3つマイナス3にすると今度は E7 で、こういうふうに同じように全部同じようにですね、コードは全て同じマイナス3にするというのが、これはまあ一応鉄則ですね。で、まあ原曲が例えば、E マイナー、ね、E マイナーをこれちょっと声が高いんで下げる、例えば D マイナーに下げるって言ったらマイナス2にですね、 E から D にマイナス2に下げるという、でしたら E マイナー以外の使用するすべてのコードもですね、これは同じくマイナス2、これを置き換える必要があるんで、例えば、よく D マイナーの曲でよく使われる、この、まあ、4度の音って言ったらこれ A マイナーですね。で、こ
この A マイナーは2つ下げてですね、今度は G マイナー、 G マイナーになってくるし、同じく今度5度の音ですね、あの E マイナーのね、これ B7 で、これがマイナスで、これ A マイナー、じゃあ A7 ですね、 B7 が A7、 ここにこういうことをですね、同じように一応した場合書き換えていけばですね、曲が、マイナス2の曲に、あのコードにした上で、今度そういう新しい、まあ、なんですか、よく専門的に言うとダイアトニックコードって言うんですけどね、そういうことで一つのその、コード群ができますんで、そういう形で変更する、手作業ですけどね、変更するふうに、すればですね、一応できるということです。で、さらにですね、押さえやすいコードにですね、自分のキーに合うからってシャープとかフラットとかね、いっぱいついちゃうとですね、弾きづらいんで、そこのところはこのカプタストを使ってですね、うまく調整してですね、シャープがついたやつだったらシャープがつかないようにですね、半音を上げればシャープがね、上がればシャープ、そういう難しいコードを押さえなくても済みますので、カポタストでですね、キーを調整するということがですね、すると微調整するにはいい方法だと思います。で、例えばですね、C をですね、マイナス5のですね、例えば G までね、下げて、まあ、C をマイナス2にすると G なんです。例えばここが12フレットで、いや、これでね、これが一応、C だとすると、これ、1、2、3、4、5ってね、5つ捧げるとですね、これは G になるわけですね。はい。で、まあ、逆に G まで下げるとですね、今度、低すぎちゃうという場合はですね、今度このカポタストをね、例えば C で弾いたのを G にするとですね、キーがね、マイナス5になるわけですね。低すぎちゃうんで、じゃあカポタストをですね、例えば3つね、3つにすれば、マイナス5、0がマイナス5になったのを3つね、上げたんで、このマイナス2になるわけですね。はい。マイナス2って言葉だから、今度は G が今度 B になるわけですね。で、B になって G で弾けば、マイナス2ね、マイナス2の音で、に戻るわけなんで、で、マイナスじゃなくて0をね、G、C の曲をですね、5フレットにして、これで、ね、これ G で弾けばですね、カポタストのですね、これと同じ音なんですね。カポがない、こうね、オープンコードのですね、C と、ここの 5カポにして弾く G ですね、これは同じ C なんですね。はい。というようなですね、のができますんで、このカポタストによって難しいフラットとか、シャープとかフラットとかね、つけちゃった場合は微調整、すると、いいと思います。はい。で、同じく、E マイナーね、E マイナーをですね、下げたい場合ですね、例えば E マイナーの場合は、E からこう押さえやすいコードでですねっていうと、例えば A マイナーね、 A マイナーっていうと E マイナーから A マイナーに下げるとマイナス7なんですよね。だからマイナス7、まで下げてですね、逆にね、ここ、ここですかね、 A マイナーで弾いて、7カップに弾くとですね、これ E マイナーなんですね。これと同じような音なんですね。はい。だから逆にここからですね、1,2,3,4,5,6,7 下げて、例えば5カポにすればですね、マイナス2だから E マイナーにとってマイナス2ってことは D マイナーですね。で、 A マイナーで弾けばですね、これが D マイナーの曲になるんで、マイナス2下げられますね。で、さらにもうちょっと私は3つ下げたいって場合はね、マイナス3にしたばってこういうここにすれば、ここまで下げたいって場合は、で、今度は C マイナーです。A マイナーで弾くんだけど、ね、C マイナーに、E から C までね、1、2、3、4つね、
下げたということで、こういう感じでですね、音をですね、調整、微調整、カボタストを使ってですね、微調整するという、ちょっとめんどくさいんですけどね、はい。まあ、自分の好きな曲だったら、まあ、たまには試してみてもいいんじゃないかなと。私はだからこのサイトでですね、よくカポをね、使ってるなと思われると思うんですが、大体歌手の人って声がやっぱり普通の人より高い音が出ますよね。だからどうしても普通の人が歌う場合って結構キーが裏声使えばね、いいんですけど、裏声使うとちょっと聞きづらくなっちゃうんで、そうするとですね、やっぱりちょっとキーを下げてですね、自分に合ったキーで、入らないで正規でやるっていうとですね、やっぱり下げる必要が出てくるんですね。そうするとやはりね、そういうのがあります、すいません、そういうのがありますので、胃腸っていうのがですね、必要になってくるんじゃないかなと思います。はい。例えば前回取り上げた、町山千春さんのですね、なんだ、旅立ちだったですかね、あれカポなしなんですよね。カポなしの E マイナーなんですよ。でこのね、カポなしのイントロなんかいいんですよね。でもね、やっぱり高音部がすごいんですよ、あの方もね。はい。で、やっぱりそのイントロを使いたいって言うと、例えばカポタストでね。例えばあの時は、オリジナルで言うと、こう7なんですかね。E マイナーでね。だけどそれだと高いんで、E マイナーから、1、2、3って、マイナス3にしてね。私の場合は確かにマイナス3にしたのかな。マイナス3の C シャープマイナーのキーにしてですね。ただしもうイントロもこう聞きたいって言うんで、こう。作りましたけどね、本当で A マイナーで弾けますね、低いオリジナルよりですねマイナス3のキーでですね歌えるということになりますんで、まあ、そういうことによってですね、まあ、あまりうまくちょっとね説明ちょっと何言ってんだお前って感じでちょっと説明ねしづらいというところがあったんですけど、まあ、こんな感じでですね調をですね変えてコードを変えてですね、それでまあカポタストですね、最終微調整してですねやるっていうことをですね、私の場合はやってます。でまあカポタストをですね動画でもですね使ってるっていうのは、私より声の低い人ってまたいるんですよね。でそういう方が、例えば私が、ね、このカポさんで演奏すればですね、その方が私よりさらにですね3つね、マイナス3、音が低くて歌いやすいって人、これをね、こう下げればいいし、取ればいいんで、いや、ちょっと下げすぎだよ、お前っていう人がこう上げればね、まあ、マイナス2ぐらいの範囲だったら、これできますんで、カポタストは。ということでですね、なるべくカポタストを使った動画をですね、アップして、このオリジナルでカポタストなしでですね、しかもキーの高いアーティストの曲を取り上げる場合はですね、それやっちゃうと、それ以上こう下げられないんで、ということをですね、実はやってます。はい。次にですね、2番目ですね、無料の歌詞コード譜、サイトを使ってですね、自分のキーにコードチェンジ、胃腸をするという方法についてですね、説明したいと思います。まあ、これはちょっと別の動画でですね、この無料のコード譜サイトの活用っていうことでですね、あげましたんで、まあ、そちらもちょっとまた説明欄に URL を貼ってきますが、これは、まあ、実はこっちの方がですね、本当に便利です。はい。で、まあ、ご紹介するのはですね、U フレット、楽器ミー、J トータルミュージックというですね、3つのね、特にギターコード譜のサイトを、使えばですね、一応したい曲のキーを、で、それによってですね、キーを下げることができますんで、転調できま、一応できますんで、で、下げた新しいコードで弾き語ればですね、本当に、簡単にですね、自分のキーに合った形で歌うことができます。はい。で、まあ、こちらの方もですね、もしご存知、ほとんどの人はご存知だと思うんですけど、ご存知なければですね、ご活用いただければと思います。
まあ、簡単に説明すると、私の場合の Google の検索でですね、まあ、自分の歌いたい、まあ、楽譜がなかったりする曲もあるんで、曲名をですね、入れて、で、コードっていうね、カタカナでコードっていう二つの単語を入力すればですね、まあ、さっき言った三つのですね、サイトがですね、無料購読サイトがですね、ほとんどまあ三つとも出てきますね。はい。で、例えば曲じゃなくてね、アーティストね、歌詞と、その歌詞の曲いくつかね、あるやつを選びたいんだって場合は、そのアーティスト名とコードと入れればですね、その歌詞の曲の一覧がですね、やはり出てきますので、ご自身ですね、その中、3つのサイトの中の使いやすいサイトをご利用いただければと思います。はい。で、まずはですね、一つ目はですね、U フレットというね、サイトです。まあ、これも曲によっては初心者向けの簡単コードというですね、簡単なコード進行のコード譜がついていますんで、まあ、自動スクロール機能とかですね、まあ、この動画のポイントになるキー変換機能というね、キー変換機能というのもですね、ついてますんで、これを使ってですね、自分に合ったキーに、合わせて歌うというのもいいと思います。はい。二つ目が楽器ミー。で、こちらもですね、今言ったEフレットと同じくかなりですね、曲網羅されてますんで、これもですね、かなり使いやすい勝手になってます。はい。で、まあ、それぞれ、コード名の下にですね、ギターを横にしたですね、押さえ方がね、Eフレットと同じくやっぱり載ってますんで、で、コードの押さえ方がですね、わからない場合は安心してですね、使い方もできるし、で、これがちょっとね、自分専用のコード譜にするにはちょっと、邪魔だなっていう場合は、それを、なしの表示に、コード名表示っていうね、だけの方に切り替えればできますんで、そちらで使えばですね、シンプルな、コードチェンジのところの上にですね、コード名の載った楽譜に変わりますので、これもとっても便利ですね。はい。で、三つ目がですね、J トータルミュージックというのが出てきます。これはコードの押さえ方のは載ってないんですけどね、まあ、これはまあ特にそこまでコードを載せるのコードを見なくてもいいよという場合はですね、関係ないんですけど、まあ、同じくキー変換機能もですね、それぞれ特徴はね各サイトによってあるんですけど、まあ、キー変更機能も載ってますんで、これも使えるサイトです。はい。最後にですね、12音階からなるですね、オクターブ表っていうのをですね、そこにですね、載せました。これ、使うとですね、便利ですので、ご活用いただきたいと思います。まあ、どういうものかっていうとですね、まあ、その円になってまして、まあ、一番、上の方が A、まあ、ラって書いてありますよね。はい。英語で言うと A ですね。あれ、イタリア語なんですかね。ラーね。はい。日本語だと、イですよね。イロハのホヘトのイになりますけどね。で、A からですね、どんどん、音が高くなって、A シャープね。これ B フラットとも言いますね。はい。で、B になって、で、C と。で、B と C の間とですね、もう一つ、E と F の間ですね、ミとファの間、ミとファの間とシとドの間にはですね、半音がないんですよ。シャープとかフラットがないんですよね。はい。で、それ以外はみんなシャープとフラットが真ん中にね、音が入ってますんで、はい。こういうサークルがですね、出来上がっているわけです。で、まあ今言ったと時計回りね、右回りでにするとですね、音がこう高くなる。で、左回りですね、反時計回りにすると音が低くなるという、これサークルですね、なってます。はい。で、例えばですね、C の曲ね、
C の曲をですね、これを移調してですね、例えば、全音ね、プラス2、ね、プラス2上げて D にですね、D のキーにしたいっていう場合はですね、そこにある、右回りでですね、C シャープね、D フラットとも言いますけど、から D に、プラス2にするとですね、D になりますね。そうすると D のキーで、例えば C の曲でね、例えば C の曲で使った、例えば F。F のですね、コードは、今度 F のところを見てもらってですね、それを今度同じくですね、右回りでですね、やると F シャープ、G ということでね、F がね、G になんですね。はい。という感じなんですね。だから、C の場合ドミソですね。ドミソの場合は、これが、D になるとですね、ドファラに相当するですね、F の音ね。これがですね、G になんですね。はい。で、5度の音ね、4度の音がまあ、ファなんですけどね、5度の音のソ、ね。これはどういう風になるかっていうと、シレソね、シレソがどうなるかっていうと、これは半音上がるとその右回りですから、ラの音になるんですね。A になるんですね。ということで C を D に動かすことによってですね、F が G になって、同じく G は今度は A になるというような形でですね、移調するということで、このサークル表、オクターブ表はですね、そういう形で利用、すると今いいと思います。まあ C から D に変えるっていうのは、ね、楽なんですけど、じゃあそれ、まあダイアトニックコードっていう、よく言いますけどね、C に関連するそのコード群ですね、これも同じように変わっていくということで、今言った通り F がね、G になったり、G が今度 A になったりということでですね、すべてを移調するとですね、今度はコード、新しいコード表ができるということでですね、まあ、これ一つ頭の中に入れておくとですね、とても便利です。はい。で、まあちょっと面倒くさいと思いますけど、慣れればですね、そうでもないし、まあ、ちょっと手間をかければですね、まあ、自分の歌いやすいコードにですね、移調できますんで、ぜひ時間があるときですね、自分が今までちょっとキー合わないんだけど、こう、やってたなっていう曲がありましたら、この表も参考にしながらですね、自分に合ったキーで歌うということもですね、チャレンジしてみてはと思います。最後までご視聴いただきましてありがとうございました。